カタルーニャシカースポットは、ポデーモス、カタルーニャ緑のためのイニシアティブ、アスケーラウニーダイアルタルナティーバ、エクオなどのッ派政党によって設立された、連合体。2015年7月バルセロナにおいて、バルサローナ、アンクムーをモデルに、同年9月の衆議選と、直送選挙のために結成された。5月の自治体選挙でのアダクラウ引いたバルサローナ、 アンクムーの成功を衆議選において再現するべく結成された。2015年5月に行われた自治体選挙において様々な左派勢力による選挙連合体が躍進したことを受けて、特にバルセロナでのバルサローナ、アンクムーの大躍進により、同年9月のカタルーニャ衆議選においても同様な枠組みでの勝利を目指して結成された。それゆえに当初の選挙連合の名称は、 カタルーニャンクムーとされた。その後いくつかの世論調査で、カタルーニャンクムーは、独立派に対して、推定議席30から31を獲得するであろうという調査結果が出された。諸政党は選挙連合のリストの上位に交付の事案、クスクビエーライクネーザ、ポデーモスのアルバーノ、ダンテファジン、憲法制定プロセスのタレーザフルカーダスイビラを据えることを提案し、 筆頭候補者については、残りのメンバーとの合意によるものとした。2015年6月末にバルセロにおいて、ポデーモスのパブロイグレシアスと他の執行部メンバーが、移行府の執行部と会談し、総選挙を念頭において、選挙連合の名称を新しいものに変更することについての合意がなされた。新しい名称の候補として、アラ・カタルーニャが提案されたが、 最終的に、社会運動で、しばしば使用される、シカースポットという豪邦化したカタルーニャシカースポットが、選ばれた。ラプレゼンテーションオフィシアルデラコアリシュバテニアシュロック、エール、エクステリアデラファブリカファブラ、アイコーツデバルセロナ、2015年7月19日、バルセロナの旧、ファブラ、アイコーツ工場において、カタルーニャ緑のためのイニシアティブ、アスケーラウニダイアルタルナティバ、 ポデーモスの参加の上で合意のための予備協定が披露された。式典には作家のネジャット・エル・ハミーやジャーナリストのアントニオ・フランコの姿も見られ指示を表明した。式典では統一候補者リストも披露されたがマスのリストのようだとの批判がなされ開かれた連合体としてリストへの参加は開かれていることが付け加えられた。ジュアン・ウェレーラとパブロ・イグレシアスの会談後 年末までに行われる総選挙において、イコーフとポデエモスによる選挙連合を再現すること、そして選挙連合のロゴマークはまだ未決定であるが、カタルーニャシカースポットとの直接的関係がわかるようなものとすること、会員で合同会派を結成することなどが発表された。7月23日バルセロナ県の候補者リストの筆頭候補者に翻訳者で、 政治家のリュイス・ラベイがなることが公表された。7月25日、社会運動団体のカタルーニャ憲法制定プロセスがカタルーニャシカースポットに参加しないことを決定。その一方で、エクオ・カタルーニャは7月28日の党大会においてオンライン投票によってカタルーニャシカースポットへの参加を決定した。カシネット・ドゥ・スタ・フランが選挙戦における 第一声の場所として選ばれた。前日、パブロイグレシアスは、党の会合において、アンダルシアやエストレマデューラ出身の両親を持つ、ことに引け目を感じない人々に投票を呼びかけると、発言した。この発言は、他の党メンバーから、差別的で、レルー的であるとの批判を受けた。汚職と、歳出カットを結びついたマリアーノ・ラホイと比較する、ことによる、 アルトゥールマスへの批判をベースにして、独立派を支援しない有権者のために市民と共に、戦う、第二党を強化する必要があると訴えた。選挙キャンペーンのが始まると、ポデーモスが重要な役割を担っていることが知らされた。選挙ポスターには、ポデームのロゴが使われ、アイタンクポデームというフレーズが挿入されており、ポデーモスのイニゴ・エルホン・ガルバンとパブロイグレシアスが、 精力的に関わっていることが発表された。カタルーニャシカースポットは衆議会に11議席を獲得したが、ラベイ自身は、ジュンツパルシとそれに対する選挙キャンペーンを行った反対派との間で主張が噛み合っていなかったことによる敗北であると認めた。カタルーニャシカースポットは、その選挙キャンペーンにおいては、全国的な問題に逃げて集中的に、 アルトゥールマスの社会的提案と政治手法に対して強く批判する戦法を取った。初期の世論調査では支持率第2位であったが偏った選挙戦術と候補者の知名度の低さがわざいして当初の勢いを維持することができず期待にはほど遠い結果であった。パブロイグレシアスはこの結果を受けて カタルーニャの人々の声を聞く初めてのスペイン首相になることを望んだのだと言った。ありがとうございます。